お父さん、今夜の夕飯何がよろしいですか？そうだな、おせちにも飽きたし、寿司なんかこれいいね。手巻き寿司なんていかがですか？ウォリンのマグロ、美味しいの入ってるって隣の里美さんがさっき言ってました。買い物行ってきます。花子、一緒に買い物付き合うよ。吉田先生んとこ行って薬もらいに行く。おい悟、働けるうちに頑張れよ。ストレスがなくなったらかえって男はダメになるんだ。ところで悟、どこが悪いのさ？頭だよ。いや、検診で糖尿の毛があると言われて薬飲んでるんだよ。父さん、いつまでも元気でいてくれ。ああ、花子さんはできた嫁だ。毎日いたわってくれる。母さんは良い嫁だといつも言ってた。そうだ、線香をつけよう。おしきみ、新しいのを買ってきますね。母さん、天国で笑ってるよ。寂しくないってね。お父さん、カッパ巻きも食べてくださいね。キュウリは血をきれいにするんですよ。サトルさんの糖尿の数値も下がりますように。僕は外でついつい飲みすぎてしまって、花子にも心配かけてる。今夜は幸男夫婦を呼んだらどうだ？そうだね、新婚夫婦をからかうか。さっちゃんがいればいろいろ助かるわ。電話してみる。さっちゃん、今夜幸男と一緒にお夕飯食べにいらっしゃい。しばらく会ってないけど、二人とも元気にしてる？はい、お母さん、おかげさまで。ケーキ買っていきましょうか。もしもし、さっちゃん。幸男の世話は大変だろ。あいつはマイペースで。今夜は手巻き寿司だよ。みんなで食べよう。はい、ありがとうございます。もしもし？ 6 時には来れる？はい、伺います。さっちゃんも元気そうでよかったわ。いや、久しぶりだな、みんな集まるのは。長生きはするもんだ。母さんがいればな。お父さん、お母様はいらっしゃいますわ、ここに。いや、苦労をかけたから先に行っちまった。父さん、男はいいんだよ。女房に甘えて生きるのさ。所詮女には勝てない動物だよ。花子、お茶入れて。お父さんだけね。さあ出かけるわよ。吉田先生んとこ行くんでしょ？吉田先生は確かお父さんと同じ世代ですよね。先生もお若いわ。まだまだ。そうそう、マグロも早く買いたいの。筑前煮も作るわ。あなたと幸男の大好物でしょ。しじみ汁はお父さんの所望よ。いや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 、花子さんありがとね。いいえ、私幸せですわ。長生きしてくださいね、お父さん。僕も大事にしてくださいね、花子さん。あら、みんな大切よ。外は寒いわ。マフラーして行ってね。じゃあ、お父さん行ってきます。岡村家は平和だな。サトルさん、明日はお父様の命日ね。早いもんだな。お父様はいつも笑っていて、家を明るくしてくれたわね。
父さんは仕事の顔を家に持ち込まない人だった。まあいろいろあったろうけどさ。隠居されてからのお父様との思い出いっぱいあるの、私には。母さんに似てるんだよ、花子は。そうなの？家庭に男が帰った時にホッとする。そんな女房がいてくれるだけで男は頑張れるんだよ。私は気が強くて失格ね。いやいやいや、優しいだけじゃダメなんだ。なんか難しい話ね。それよりお父様とお母様の供養にアルバムを見ましょう。私たち家族の歴史よ。あ、そうだね。また会える。
笑おうよ。お腹すくまでねえ話そうよ、旅人も一人で生きられぬ人間なんだ。